おはようございます。7月17日、今日のおい汗お届けいたします。いや、今日も渓流のおかげで涼しいですね。今日はちょっとね、水辺をいっぱい取ってきたので、この水のね、音とね、鳥の声、ミソサザイっていうですね、声が綺麗な鳥のね、声をちょっと楽しんでください。では、楽しんで。